エディターのおさかなちゃんです。今日は何かというと、あれを紹介したいなと思ってるんだけど、あれは何かというと、今回はパナソニックの珍しいやつをちょっと紹介したいなと思ってます。見た感じで言うと掃除機、一言で言うと掃除機なんだけど形がほんとゴルフのパターンみたいになってて、すごい細長いんですよ、これも面白いなっていうところで見ちゃったんだけどね、そんな感じですし、スティック型なんで場合によってはね、携帯もできちゃう、そういう大きさです。結構目の付けどころがすごいなっていうので見ちゃったんだけどね、その時ねちょっとバッテリー入ってなかったっぽくて、うわ参ったなーって感じだったんだけど、いいと思います。はい、ではどうぞ。I wish to be me. Why is it hard on my own?
special. In the end, I wish to be so much better. In the end, I wish to be me. I wish to be me. Why is it hard on my own?
やっぱりいいと言えばいいんですけどね。ただあんまり吸わないとか詰まっちゃったってよくあるんだけど、結構配信の人にいいんじゃないかな。はい。I wish to be me.